世界最高峰の卓球リーグをもっと近くで、もっとこの夏の暑さはまだまだ続く。やられてしまうってことが吉村は分かってる。その中で、あ、なんとかラッキーにもテオール追いついた、よしここでって言って、あのアップダウンサーブでずっと言ってたのを YG サーブガツンと思い切り切って、はい、今度心理としては今度強気に行かなきゃっていう吉田のミスを誘った形で、はい、自分から3球目攻めるというよりもサービスエース取りに行ったサービスでサービスエース取りましたよね。ここら辺はなんか全部計算され尽くせてされてたような気がして、なんかさすがシーズン MVP っていうね、うん、昨シーズン取った、さすがこの戦い方を知ってるなっていう感じがしましたね。昨シーズンシングルスター14勝4敗、まあ、琉球のキャプテンとして見事沖縄に初めてこの P リーグチャンピオンをもたらしました吉村真です。だからまあ1ゲーム目のようにやっぱりこう吉田がこうミスを誘いながらこう吉村の失点をうまく重ねてってっていうだけだとあのちょっと苦しいので、もうちょっと前半戦からちょっとバラエティな形の攻めが欲しいところですね。第2ゲームに入ります。まあ、吉田選手としてはまあ最後ねちょっと10-8でね失ってしまったこの第1ゲーム。第2ゲームもその、まあ、積極的な吉村選手というようなその構図といいますかね、もうずっと攻めに行こうとしてますよね。はい、はい、まあ、体も復調してきてですね、やっぱりこう久しぶりの試合だということですごくこう気持ちも乗ってるんだと思うんですよね。まあ、その中で当然あの吉田も攻撃力非常に高いですから、やっぱりこう十分な体勢でこう先に攻められて自分がこう苦しくなると、もともと守りがあの特徴である選手ではないわけですね吉村は。はい、まあ、ですからそこにさらにあのサービス力プラスレシーブからでもあの積極的にチキータを使ってこう攻めようという姿勢は強く見えますね。2オール、ロングサーブはやり直しですね。サービスがネットにかかると何度でもやり直しをします。これもネットにかかりました。サービスエース、いや2本やり直しでその後にサービスエースということになりました。そうですね、4本サービス出して3本サービスエースですからねもしかしたら吉村もあ今ストップに行ってミスしてる、その前もストップでミスして、いやストップやっぱりもっと攻めようとまた思ってるかもしれないですね。ポジティブですね。第2ゲーム3-4、おお、サービスエースです。サービスエースね、はい、まあ、エッジちょっとエッジ気味かエッジだったんだと思うんですけど手を挙げてたので、はい、あエッジですね。あ、フォーオール、まあ、去年のサービスエースナンバーワンが
吉村真晴。そして今シーズンの今ここまでの T リーグでサービスエース31本で3位になっている吉田正樹です。4-5吉村バックハンド。吉田が必死に攻め返そうとしてるっていう感じが見えますよね、で逆にそうなってくると吉村の方が落ち着いてこう少しゆっくりめのリターンだったか高さを変えたりという変化をつけてっていう感じのラリーですね。第一ゲーム同様この序盤から中盤点の取り合いです。だいぶ決まりませんでした。ネットに当たっています。ですね、はい、この突きレシーブはですね、あの吉村の回転鋭いんでポンとこう乗せるように打つだけで若干上がってるように見えるんですけど回転が残ってるんですよね、はい、でそれを吉村は、まあ、先ほど もちろん吉村の特徴でいいところとして紹介したんですけど鋭角に打つドライブこれで狙っていくので弾道厳しいんですけどちょっとああいうところで のミスもリスクもちょっとあるってことですね。あただ吉村選手 その攻めの姿勢というのがねもう第一ゲームから変わらず、ね、ら まあ吉村はもう本当にミックスの世界チャンピオンになったりとかですねやっぱり勝つためにやっぱ中国を倒さなきゃいけないという意識でずっとやっぱ練習やってきたと思うんですね、はい、ですからやっぱどうしても難しい打ち方をしていくそれがやっぱりすなわちこうちょっとまあリスクがあるということにもあるつながってしまうところもあるんですけども、でもそれが入っていった時にはやっぱこうやって強い得点力になっていくわけですよね。リオオリンピックの団体銀メダリストでもあります。ラリーになる。取りました。吉村の距離にはまっていってしまいましたね。この後も吸い込まれるようにここ打ってしまうと今のボールなんかも通常だったらしっかり回転をかけて打つ人がほとんどなんですけれども吉村は回転よりもちょっとミートを強くしてですね、あえてブロックを衝突させるようなボールを球質を打ってるわけですね。ロングサーブ返した吉村。大きな展開。負けませんでした吉田。一進一退で第2ゲームを 8-9 まで来ました。並びました。ナインオール。
手に汗握りますね。はい、でここでもう後半の後半ですよ、ナインオール、はい、ここで次1本取った方がどういう風な2チャンスと思ってどういう攻めをいけるかですね。10点目が吉田に入ります。ちょっと吉村、今日サービスのコントロールがうまくいってないところはありますね、はい、特にこの YG サーブが台から出てしまうケースがほとんどになってますので。ゲームポイント吉田、台の中収まりましたね。今収まると、はい、やっぱ対応すごい難しいんですよ。あ、出なかったと思ってですね、はい、苦笑いしますよね。ミスエースで第2ゲームを10オールになりました。デュースはありません。次の1本で決まります。取った吉村です。いやー、わずかというところ。いや本当に、ね、点数と同じですよ。もうわずか1本の差というか、吉田もですね、そこまで苦しみながらもくっついていってですね、はい、